はい、午後の練習ね、始まりますね。もういろいろね、昔の仲間どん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 今回プロになってね、嬉しいことですよね。ということはもう自分も頑張るしかないってことで、意外にいいね、薬になったんじゃないでしょうかね、気持ちの問題で。レッド濱家のレッドが到達は13.4、すでに1本に置いていますが、濱家は大きくリードします。波はね、もうこんな感じでかなり小さいですけども、そんなこと言ってるの、これでね7点、今でも横のポイントに 7.33 出してプロコーに取ってる人もいますので、やれることやるしかないですね。これセットがこんな感じですね。もうほぼ全員プロサーファーか選手なんですけど、もうでも厳しい状態なんですけど、球のねセットを狙えればいいライディングできるんじゃないでしょうかね。はい、後ろからセット来てますね。メラメラと動いて、これをゲットできるのかな。うわー、これ一番のセットかな。まあね、あーっと先に追いついた人がいましたね。はい、高橋港選手も来てます。もう続々とトッププロの人も来てね、ここ川井みのり選手もいますね。お、ちびっこ丸コメサーファー、いきますかね。これ、あ、いけるんだ。抵抗は早いですね。で、アクションしろ。あ、いけるかな。レフト。一発縦に入る。あーっと。グリーンの1本目のライディング 3.10、 グリーン1本目のライディング 3.10 です。いけるのかな。はい、行きました。張ってこい、アクション、しっかりスピードつけてヒット。あー、ないか、走るだけになっちゃう。最後前出る、しっかり前出る。カウントダウン、ベストワウト10 9 8 7 6 5 4 3 2。あー、ファーストだ。まあでも一発しかね入らなくても、一発をしっかり入れることによって点数出ますから。でもう2発いけたら最高っていう感じでやらないとね、あんまりセットもあっても厳しいですね。ワンタ、ツータ。行くかな、行きましたね、レフト、ワンタン、もう一発、あー、フェースないか、あー、行きました、どっち行くんだ、張ってくるかな、張ってこい、一発、前出ろ。行きました。ヒットできるかな。ここで立ってくる。ああ、これで前出れば、あ、いん、あーっと、今の前出ればよかったですね。バッと行きました。ライト。ボトム降りでヒット。おしまい出ろ。あ、浅いんだ。あ、行きましたね。
カーブで張ったとこを見つける、でヒットしないと点数出ない、あこれ張ったとこ出るんじゃないですか、カーブここで前出る、あこれ良かったんじゃないですか、ちょっと最後ヒット弱いですけど、まあ良かったんじゃないですか。8点ですね。うまい。スピードつけて、おボトム入れた、これでヒットできたらいいんじゃないですか。ここで決めろ、決めちゃえ、よし、あーと浅いか、いけるかな、あーいけないか、あーついな、いけない、あーうまい、いけるかな、ドライト張ってきた、張ってきた、これをどう処理するか前に出る、今のターンでねいいんですよね、とりあえず一発目あれでね3点4点取れればね儲けもんですよね。前に出ろ、あ出ましたね。今日はね右のこのポイントに移動っていうことで、まあでもこうやってねいい腰腹ぐらいのね形いいのがたまに割れるんですよね。こっちの方がね点数出るかもしれんですね。昨日の会場はこちらですね、ぐるっとずっとこうやってずっと全く反対の方向で今日はテントも作ってます。こうやってあと1時間ぐらいでねコールするのかな。危ない危ない、行きました。隣にいるのはね橋本蓮プロで、今 WSL とかいろいろジャッジやってますね、世界で活躍してるジャッジになってますね。やっぱり天気が良くなると海は真っ青で綺麗ですね。なんかやっぱりねちょっと海の色が違いますね種子島は。密集してますね、これで乗るっていうのも結構大変です。こんな感じでみんなでパドルしてきますから、あこれで行けるのかな、あ行けないんだ、あ行きました、とりあえずね、あ後ろに丸込め込みますね、パドルパドル、奥にいますね、あおっと岡野蓮いいとこから立ちましたよ、あっとメイクした、さすが良かったですね、こぐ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 、こっから張る、あ立ちましたよいいとこで、これでアクションできるか、あ浅い浅い、めっちゃ浅いですよ、こぐこぐ、いけ、あ、いけないか、あーここからパドルしてる、パドルパドルで割れるんですよね、あいいタイミングでパドル入って、あーアクションできてもできてないな、でもパドルスタートの感じは良かったですね、あれでね何回か繰り返していくとすごくいい波があると、あ後ろから丸込みか、おーさすがすごいな、こいでこいで、あここで立つ、スピードつけて、あー今のねエア行こうとしたんですけどタイミング合ってないですね、あークーガ選手かな、おっと行きます、買ってきたとこ、あー奥から速いか、あ越えてく、ここで、あなかなかねヒットするセクションがあるようでないんですよね、速くて
会場スタートは19時からお今のいいんじゃないですかこれ。お今のツーターン良かったですね。あ今のねまだツーターンねできてましたね良かったと思います。そろそろねゼッケン来た人も並び出して試合始まりそうですね。カルベ大輝プロかな。まあ、ルコメ君とね一緒に来てますね。もう小学校4年生でねもう天才ですね。海の中ですよ多分これから注目されると思います。